アナログからデジタルまで様々な学習ができます。今から美術コースの3つの魅力を紹介します。1つ目はパソコンの授業が魅力です。2つ目は絵画の授業が魅力的です。3つ目は美術系4年生大学進級に向けて実技や学習を個別指導で行います。一押しは1のパソコンの授業です。絵を描くソフト、イラストレーターや写真加工ができるソフト、フォトショップの検定を受けられます。これは将来就職に役に立ちます。油絵や日本画など1年生の時に基礎を学び、2年生から総合文化祭や検定に向けて対策を書きます。みんな遊びに来てね。体験入学に来てねー。